2匹とも一気に近づいてきたね。もう何、せっかくいい感じ言ってたのに。よいしょ。ドコモはドコモで背中向いておりますね。いや可愛いけどさ、ん？ドコモはね、みーちゃんみたいに口閉じてる間も歯が出てるってわけじゃないんだよね。みーちゃんは口閉じてても、やっぱり刃が出てますね。なんでだろう。不思議やのっていうか2匹とも背中を向けて座っておりますね。よいしょ。はいどーん。はいどうや。よし、どこもどーん。どやどや。みーちゃんがご飯食べに行ってます。みーちゃんご飯食べ終わるの早いね。外見てますね。そしてどこも一匹になりました。指をかざすと甘えてきます。ドコモもおりましたね。そしてご飯のところに一直線。よいしょ。みーちゃん別に外は見てなくて、ここに収まっているだけですね。ご覧になったら、じゃあ以上です。お疲れ様でした。